兄様の罪は一の罪。ついに来たか、兄者。イチ、貴様は逃げろ。嫌です、イチ。長政様と一緒に行く。勝手にしろ。怪我をしても知らんぞ。なぜこんなことに。兄様、虚説あるべし。長政、世に背を向けるか。私と明日から裏切ったのは兄者だ。はあ、絶望がついに来た。ありがとう。橋を上げろ。橋を上げなさい。侵入を許してはなりません。一、貴様は逃げろ。いくら兄者とて妹は殺すまい。でもそうしたら長政様が。ありがとう。いかがでしょう、信長公。ご機嫌麗しゅう。光秀めやりよるわ、こんなうつけが。やむを得ません。お返ししましょう。許してね。兄様に謝ろう。謝って許してもらおう。何を言うか。義に背いた者に許しを請うとは何事だ。皆さん、もっと頑張って殺してください。みんな死んでいく。
ちのせい。ありがとう。拙者を倒すか。面白い。やられっぱなしだと。お二方により姉川の流れを聞きそばに。十三の数にて貴様の首を締めてくれよ。これも織田の魔王の血か。出なせい我が十三代よ。お前ら信長様の命により試練を数にて貴殿を滅する。いざ覚悟。我が十三の構えを崩す者などなし。これが兄様が目覚めさせぬと話しました。小豆の袋も破れたが、破いたのは貴様ぞ、一志。そう、前の開くは死と恐怖の宴ぞ。やつに崩れる、それがしと思うなよ。許してね。ありがとう。兄様と話をしなくちゃ。死なない程度に頑張ってください。幸福は許されぬか。ならば道は一つよ。許してね。ありがとう。もういい、十分だ。シェイ、石。でも兄様と話を。いいから逃げろ。私を怒らせるな。ありがとう。この血みどろの戦い、これが合戦よ。ありがとう。お分かりですか、この予感。かつてない戦いができそうですよ。私、明智光秀、信長公の、はあ
あなたは位置を落としいれる暗闇に。ようこそ。まずは私が一刺し舞いましょう。前座のみで終わる舞台はまた一挙。貴様、うちたちを放っておいて。信長公、そうさえずに。愛も変わらず美しいばかりのお人形だ。これです。いつもあんなにお優しいのに、あれは嘘だったの。人は皆他人に言えぬ本質を眠らせている。これですよ。あなたもお分かりのはずですよ。何をしても水秀で余興に幕を引き、おや、残念。ではお分かりです。お一同、よく嗅ぎにてこうお待ちしましょう。許してね。ありがとう。寛大ぞ。だが二度目はない。選べ、世に示してみよう。貴様が選ぶは鹿聖か。殺したのは貴様ぞ。長政様！行くぞ。
行け。獣の波を召してみよう。できません。一にこの波は渡れない。ならば溺れぬよう。あがけ。戦国最強の血を分けた妹をも戦に出そうと、はい、終わりよ。そなたのやることわからぬ。あれは世の思うまま、言葉を知らぬ無邪気な赤子よ。皆の者、サスケ、あの女人は何者だ。魔王の妹、まさか織田に戻ってたとはね。接近を許すな。気がたりを仕留めろ。イッチ、こんなところで何をしているんだろう。サスケめ、霧を出したか。霧のため銃撃不可能。申し訳ございません。おざかしき虫どもめ。参りましょうぞ。親方、親方様と雪村殿ご出陣。一つは勘で言わせてもらうが、あんまり苦しんでないだろう。あなたに一の気持ちなんてわからない。そう、こうやって全てが一の犠牲になるのね。おお、霧が晴れた。旦那、すまねえ。お、霧が。サスケは失敗したか。時代遅れの虎は消え去るがいい。背を失い戦に身をやつすか。哀れよ。月に願いは勝手に哀れんで、戦の者たちを一を跳ね越えて。だがこれも戦。決まった。親方様、この雪村、幸せでございました。雪村、お前の道はまだまだ遠くに。貴様に足りぬのは血の歓喜を。一を殺すの。何を惑うか。世は切れと言っておる。
させて何とする。一を殺すの。人は必ず死ぬもの。この人形を飼い殺したが、長政無能なり。許して長政様。一はただむせび泣くだけ。泣かぬ鳥は殺すまで。軍神に挑むか、世に切るべきか、選べ。うつつを行く迷い軍、この晴れの舞台に一体何用ですか。全軍出撃、速やかに敵勢力を殲滅しなさい。いざ遂行。行きます、それしかないから。嘆きの苦物が私に挑むと。来なさい、手加減はいたしません。3,4,8 番隊は先行せよ。 5,6 番隊は応戦に当たれ。百花繚乱、あなかしこ。水面の月を崩さぬよう進みなさい。時が来たれり。陣形を崩すな、取り囲むのだ。案ずるな、私がついています。旦那と死に別れたんだろう。きついよな。遊撃部隊雪組、そなたたちの出番です。見事演じてご覧なさい。あれは軍神の誇る精鋭部隊、雪のごとく根元涼しき者たちでござる。進め、長政と同じ場所に軍神を送れ。そんな風に言わないでしてね。遺言は済ませた。
一致はできない。長政様に許してもらえない。見事、星が瞬く間の出来事でしたよ。武神ごときが何様のつもりよ。まさか私が破れる。ありがとう。暗い川の底覗いてみる。俺は無敵の一番隊。一番隊は任せましたよ。一番隊は俺一人。無敵なのにやられた。ボンゲが敵前衛。海山東海一丸となり上杉全軍撤収。言われるまま罪なき者を手に入れ、よいでしょう。そなたに救いは必要なし。止まるな。軍神を平らげよ。軍神、長政様、長政様。許して、ありがとう。おいでます。そなたと相まみえるも因果のうちになれば、虎を撃ちし者、覚悟は良いですね。ダメ、位置はきっと勝てないのに。キララ、浅井はお市様をかばっておいしくならしいぞ。そう、無事だ。許してね。さあ、冥府へと行きなさい。そなたと交わす言葉など何もありません。ありがとう、ありがとう。消えて、貴様の手に消えて。慈悲よ。食らったか。負けねえ。魔王の手先なんかに。かわいそう、あなたたち死ぬわ。だって中野さ様が見てるもの。
貴様、ランマルにも手伝わせてください。そうね。お市様、最近様子が変だよな。あいつら、冷酷無慈悲なオダくんだ。頑張るから、生きててね、高政様。へえ、お市様、気合入ってるな。みんなの涙が見えねえのか。泣いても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 、いつきちゃんだけは守るだぞ。ありがとう、いつきちゃん、負けるでねえよ。お姫様、最近お市様って頑張ってますよね。そうね、元気を出してくれて何よりだわ。ありがとう。仕方ねえよ、浅井は滅びたんだから。あっけないものね、人なんて。ここは暗くて寒い。ありがとう。寒いよ。ありがとう。いつきちゃん、早く逃げるだ。いやだ、最後までみんなと一緒だ。いつ、おいつ様、入ったら警護つけてくださいよ。そう、じゃあ帰りましょう。悲しみは忘れなさい、あなたは生きるの。はい。どんなに切っても言ってくれない。長政様に見捨てられ。落ち着いて、ランマル君、援護を。はい、ランマルがついてます。武器をお願い、何もかも白く覆い尽くして。そう、それでいいのよ、お市。
辛かったら私の後ろにいてもいいのよ。すっげえ、やっぱり信長様の妹だ。オラたちは夢がある。おめさんはどうだ。みんなこっちさ、来ちゃダメだ。待ってろ、いつくちゃん、今そっちに行こめ。そう、うん、許してね、キララ。お姉さんも結局は魔王だな。長政様が全部殺せって、全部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 。お市、答えなさい。長政様の敵は全部殺すの。長政、まさか死に作る。何なんだよ、何が起こってんだよ。ありがとう、もう生まれて。貴様、どこ。開け放たれよ、そこの国。おいち、あなたはがった生きる、はあ、連なりきたれそこの闇。長政様、見える？明帝へと続く門が、ほら、開いたわ。濃姫と蘭丸を手にかけた
炎で一を殺すの？ありがとう。長政様がね、兄様の首が欲しいって。欲しているのは長政か、貴様自身か。一じゃない。長政様。長政様、この首を取って何とする？貴様が世にとって変わるとは言うまいな。兄様が首をくれるって我が手によって朽ち果てるがいい。長政様、こっちも。これは夢だ、悪魔だ。目を覚ませ。それが貴様の欲するものか。この世に安息の地などなし。ならば貴様が望む地を築き、その天を制するがよい。キュラーク第五天魔王。
どこまでも